everyone. This is Kalin Shano. こんばんは。今日は観光地誰もが知っている、観光地じゃないわ、観光客なら誰でも知っているラオパサというホーカーセンターにやってきました。都心にある広くて綺麗なホーカーセンターは普段なら観光客であふれ返っているんですけども、今回私は間もなくシンガポールを旅立ってしまうっていうゲストの方と一緒に夜ご飯を食べに行きます。どうぞ。失礼します。あ、すみませんでは早速なんか食べに行きましょう。はい、早速ラオパサの中見ていこうと思います。の前になんかこちらスーパーがあって、見て見て、お土産ショップっぽくなってて、シンガポールのチップスとか有名なエビのチップスとかいろいろあります。ソーセージエッグ、卵の黄身のチップスがすごい人気で、それも売ってる。ラオパサって本当に観光客フレンドリーなんです。かわいい、なんかかわいいのがあります。みんな抽選大好きだから、こういう抽選のくじとかよくある。なんか地図があって、 We are here ってことはここにいるけど、インスタスポットがあるみたい。あ、このクリームの方行ってみる。アイスクリームの方行ってみよう。ホーカーセンターには絶対見かけないネオンサインまでがあります。原宿、ここは原宿ですか。ここはウエスタンなのでステーキまであります。いろいろ見てきたので早速何か注文して席も探そうと思います。今日平日の夜といっても金曜日の夜だから、まあまあ混んでるかなと思ったけど、席は割と大丈夫そうです。ホーカーには絶対ないバスクチーズケーキがあります。面白、しかも結構高い。いつものビッシュボールヌードルにしようかな来た意味って感じ。ライムジュースいつものいただきます。私が今回頼んだのはいつもと同じって感じなんですけど、ドライフィッシュボールヌードルです。フィッシュボールとスープは別に入ってます。本当はラオパサってサテが有名だったり、ワンタンヌードルが有名。 Really? 全然違うもの、全然違うもの頼んだ。まあ、普通にドライフィッシュボールヌードルです。何ドル、何ていうの、最初マルマーケットで食べたとき3ドルだったから。そう、ラオパサは観光名所だから高いんだけど、ペロックアイアマーケットとも言われているので、ペロックアイア駅からも行けるし、ラッフルズプレイス駅からも歩いていけます。実は今すごい新しくて綺麗だけど、1824年からある建物で、当時はウォーターフロントの魚市場として活躍されてました。なので結構労働者とかが働いてたりしてて、で植民地自体もずっと魚市場として動いていて、その今はレストランっぽくなってる感じ。フードコートだね。もはい、ごちそうさまでした。フィッシュボールニードルは普通のホーカーの方がやっぱり美味しいかな。こっちはライムジュースは普通に美味しいです。砂糖の塊。月に3ぐらいで出てきてくれた友達なんですけれども、とうとうオーストラリアの方へ帰ってしまう、大学に行ってしまう、行ってしまうじゃないけど行くっていうことで、今日が最後の動画となります。登場してない動画も結構手伝ってくれて、まなみチャンネルじゃないかってぐらい、え、誰って思う方にちょっと振り返ります。え、待って、一番最初、一番最初じゃない、ディズニーディズニーじゃない、ディズニーは結構前これだね、Eating from Hawker Centers for 24 hours って言って、24時間私がホーカーのグルメを堪能するっていう企画のランチコーナーでゲストとして登場してくれました。で、その時はちょうど日本から帰ってきて、隔離明けでシンガポールのグルメ初ホーカーデビューみたいな感じで話してたんですけど、これいつだろうね、成人式撮ってくれ
れたよね、本当ありがとう。いい、懐かしい。もうね、成人を見届け、親戚のような感じで見守ってくれて、おめでたいんで。次は寿司食べ放題、うん、これはめっちゃがっつり一緒にお話ししたりしましたね、将来のこととか、うん、楽しそうですね。ちょうど私もバイト始めたぐらいだったから、うん、結構悩み事とかあって、うん、恥ずかしいな、こんなんで坂本ゴール。で、何見てるから？見てんの？全部、ほぼ全部見てる。何？おすすめにっていうか、出てくるの？サブスクライブしてるから。すみません、なんかうるさくて。いい、うん、ハロウィンホラーナイトシンガポール。ハロウィンホラーナイト、でもこれ結構最近な気が。最近だね、うん、楽しかったね、うん、ユニバでおそろコーデとか初めてだった、うん、あ、アイスクリームミュージアムね、うん、アイスクリームミュージアムも楽しかった。楽しかった、はい、いっぱい撮ってもらいました。やっぱ同世代の友達はみんな大学行っちゃってるから、うん、あんまりいなくて。いや、同じ同じ、みんなシンガポールいない。アイスクリームミュージアムの後は、うん、オーチャードのクリスマスライトアップ、こちらも撮ってもらいました、うん、まだ出てないんですけど、カフェ特集っていうのをやってて、うん、それのイクエコーヒーに一緒に付き合ってくれましたので、そちらがカメラマンとしては最後で、こちらが最後の最後の動画になります、はい、お疲れ様でした。お疲れ様です。来たのは4月の中旬なんだけど、隔離があったから実際は5月、半年以上いた、うん、いた、うん、あっという間。怖い。日本にそもそもこのシンガポール来る前に日本にずっといて、その日本にそんな長期でいることがそもそも十何年ぶりで、楽しかったけどシンガポールに帰りたいっていう気持ちはちょっとあって、あ、シンガポールはマイホーム、そう、日本よりは自分にとってはホームちゃん。シンガポール来たら安心感、なんか分かる、やっと家みたいな。あとなんか実家だもんね、もう。そう、あとなんかリラックスできる、その天気とかもあったかいから、そういう面では日本でいる緊張感がなくなったから、それは楽しかった。日本もいいところもちろんあるんだけど、シンガポールで学生してた頃と、なんかみんな離れ離れになって、シンガポールってちょっと私は孤独っていうか、いい面で言うとシンガポールをもっと知るきっかけになった。動画を通してあちこち行くようになったし、グルメも楽しむようになったけど、まあ、悪い面っていうか、まあ、ちょっと悔しいなってものは、コネクション、人と人との繋がりをなくしたなっていうのがあったんだけど、どうだったの？コロナだからそんな外に出ることも減って、もともと家にいるの好きだから良かったんだけど、でもカリンちゃん、本当にカリンちゃんがいろんなところを誘ってくれて、それ回して本当に住んでたら逆に行かないところ、うん、こことか行かないよね。そうそう、なんか逆にシンガポール住んでた頃よりなんかいろんなところ、この6ヶ月で行けたかな、めっちゃ嬉しい。誘ってもらわないと自分から絶対行かないから、そういうのはすごい楽しかった。私も旅行に行けないからこそ、だったらここを知り尽くそうって感じで、なるべく行ったことないところとか、行動力が一番だなって、次の日いつまた帰省が厳しくなるか分かんないっていうのもあるし、そう、それは本当に大きかった、ポーカーが初めてって結構珍しいと思うんだけど、だってシンガポールに十何年住んでたでしょ、初めてっていうか、まあ行ったことはあるんだけど、3、4回ぐらいしか。印象とかイメージとか変わった？同じだった？あ、でも変わった。変わった、うん、正直あんまり美味しくないのかなとか。あ、分かる分かる、だって清潔面とかね。そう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 、美味しいし安いし、多分家族ってはあんま行かないかもしれないだけど、それ友達とかで行くのはなんかいいなって思って。よかった、オーストラリアに行くってことは、多分当分シンガポールに戻ってこないと思うんだけど、これは美味しくなるなっていうのはある。この居心地よさは他の場所では感じられないから、離れたらちょっとやっぱ多分帰りたくなるとは思う。もちろん治安もそうだし、あそこ行こうってなっても、なんか日本だといちいち電車すごい調べて、なんかめんどくさい、すごい大変、移動とかが大変だけど、シンガポールだとなんとなく土地感があるから、気楽さが慣れてるっていうのが、やっぱ狭いからならではのメリットもたくさんあるから、一つの理由だと私は思います、もう忘れたいっていうか、オーストラリアにしかない楽しみとかそういうのもある。暑さ暑いよね、オーストラリアって。どうせも暑くなるんだけど、汗をここまでかかないから、シンガポール久しぶりに帰ってきて、めちゃくちゃ汗を久しぶりにこんなかいてんか、新たな力、そうだからちょっともう汗かくのいいかなって、シンガポールは日本食とか充実、レストランとかしてるけど、してる、だけどオーストラリアは本当にそういうのない、あるんだろうけど、まあ、学生が行けるような値段じゃないから
そもそもの物価が超高いよ、ね、そう。だからシンガポールみたいにじゃあ日本レストラン行ったら美味しいものが出るかって言われたら結構当たり外れが出て、うん、日本の食は食べるのは本当に減る。ルーメイトとか日本人じゃないんでしょ。うん、じゃない。じゃあ何作ってんのとかって言われない。あ、言われる言われる。なんか日本料理作ってとか結構言われる。あ、で私も作った炊き込みご飯とか楽しいよね。そうそう、楽しい。高いけど最低賃金がその分高いから、うん、オーシャン人はそんな。インターナショナルスチューデントとかやっぱり学費が一般のオーシャン人の学生と比べたらもう全然、卒業は、来年の6月の終わり。あ、もうすぐだね。そうなの。あと半年。そうなので就職か大学院か。そうだね、就職は多分しなくてもうちょっと勉強続けて。おー、さすが。というわけで本日はどうもありがとうございました。てか今までここ半年間マジでありがとうございました。またシンガポールとか分かんない日本行った時にカメラマン必要だってやる。ありがとう。本当にまなみちゃんに安全なフライトボートコメントしてください。ありがとう。ではまた、バイバイ。バイバイ。行かないで。